なんだ貴様は、なぜこんなところにいる。調べ物？貴様特派の人間か。まったく、あそこはろくなのがいないな。ああ、いつも戦場をかき回して我々の邪魔をしてばかりだ。まあよい、時間があるなら私の捜査を手伝ってくれ。黒の騎士団、知っているだろう。最初に奴らが起こした事件、クロビス殿下暗殺の際、私がここで体験した出来事について情報を集めているのだ。ヴィレッタ・ヌーダ、詳しくは言えないが、あの事件発生当時、私は気を失っている間に自身のナイトメアを盗まれたんだ。あまりに不可解なことが多すぎてな。その現場付近を捜索している。悪いが手伝ってくれんか。うん、助かるよ。なかなか傑作だね。なあ、ルルシュ。いきなり黒の騎士団なんて。あれ、まあ、そういうことですか。さすが常習犯。どうした彼、またネットの友達に何か吹き込まれたのか。ええ、そうなの。一緒にゲームをしているネット仲間がいるんだけど、みんな黒の騎士団に本気でハマってて、みんなが繰り返し言うものだから気がつかないうちに刷り込まれていたみたい。なあカレン、今度はリバル？な、何かしら。そんなに警戒しなくてもいいって。俺が言いたかったのはさ、授業中に居眠りしたいならルルーシュに弟子入りすればって。
私は一回寝てしまっただけよ。常習犯と一緒にしないで。ここも昔は人がたくさんいて賑やかな街だったんだけどね。僕がまだ子供だった頃、だから廃墟になってしまったこの街を見るのは辛い。ここが演習場になっているということも。ほんの7年とちょっと前だよ。あの頃はまさかこんなことになるなんて誰も思ってなかった。そうか、そうだね。だから僕は君のことを放っておけないのかもしれない。うん、ありがとう。そろそろ準備お願いね。うん、実機は G に気をつけて。特に急加速と急制度。乗り心地はどうかな。正規の舞台から借りてきたサザーランドなんだけど。まあそうだよね。じゃあ慣れるまで適当に動いてて。ちょっとギクシャクしてるように見えるけど、大丈夫かしら？その実機の G の感覚は思い出せない？まあ、君の動きはちょっとキレが良すぎるから強めにかかるとは思うけど。まあいいや、行けそう。じゃ、模擬戦を始めるよ。今回は近接戦闘の訓練なので、向かい側にいるサザーランドとスタントンファのみで戦って。相手は正規のパイロットだから遠慮しなくていいよ。では模擬戦を開始してください。板についてきたね。
模擬戦終了。開始位置に戻ってください。お疲れ様。いい動きだった。初めての実機とは思えないね。そうなの？模擬戦の様子だとそんな風には見えなかったけど。いや、彼の言う通りだよ。確かに最初はちょっと動きがおかしかった。ところがあっという間に慣れて、シミュレーターと同じ動きができるようになっていた。いや、それはどっちでもいいんだ。それよりもあんなに短い時間で実機の感覚をつかんだ。君の純能力、こっちの方が重要。また一つ楽しみが増えたね。スザク君、二人とも先に戻ってて。私とロイドさんは後で帰るから。やっぱり君か。ダメじゃないか。前にも言ったはずだよ、ここは危険だって。困ったやつだな。じゃあ次からは僕に声をかけてよ。僕も一緒に行くから。僕は自分が日本人であることを忘れないために時々ここを見に来るんだ。そうだよ、自分が日本人で、ここはエリア11は昔日本という国だったってことを忘れないためにね。僕は昔この国を守りたくて。でもそれは間違ったやり方だったのかもしれない。君にそう言ってもらえるのは嬉しいけど、一人で抱え込むのはお互い様だよ。じゃあ僕がここを見たくなった時は君に付き合ってもらうよ。じゃあお互いにそうしよう。
でも今日はとにかく帰ろうか。待ってたよ。今日はどうしても聞きたいことがあってね。実はね、これは家の問題なんだけど、お見合いをすることになってね。しかもその相手が隣の学園の理事長の孫なんだよね。そうそう、まあ相手がどんな人でも僕は構わないんだけどね。でもせっかくなので近いところにいる君から事前に情報を聞いておこうかと思ってね。君から見た彼女の印象を教えてくれないかな。お嬢様っていうイメージじゃないんだね。他に何かあるかな。まあ、あの家の状況を考えればそうなるだろうね。なるほど、いいことを聞いたよ。大いに参考にさせてもらうよ。この件はまた聞くかもしれないから、また協力してよ。やあ、この前の実機演習、君たちが帰った後にさ、向こうの部隊長にこのままじゃ納得いかないからもう一回やらせろって言われたよ。君があまりにもあっさり倒しちゃうからだよ。大変でしたね。初騎乗などという見えすいた嘘でたばかりおってとか言われて。いやー、僕は大歓迎だけどね。また実機のデータを取れるし。そうですね、特派が演習をしたいって言っても正規の部隊はなかなか相手にしてくれませんし、この前の模擬戦もずっと上申し続けてようやく通りましたからね。さあ、本当にいいタイミングでうちに来てくれたよ。今後は実験集もやりやすくなる。でね、次の模擬戦なんだけど、ロイドさん、メールが来てますよ。後で読みます。そんなこと言っていつも読まないじゃないですか。結局最後には私が代わりに読む羽目に。あら、次の模擬戦では新しいパーツを試してみようかと。ロイドさん、この前血液サンプルを分析してくれた本国の研究所からメールが。血液サンプル？ああ、彼のね。
なんで今更。あ、ちょっと見せて。セシル君、スザ君はどこに？非番です。今日は来ません。これから言うことはここにいる3人だけの秘密にしてほしい。君の血液サンプルなんだけど、本国の研究所がさらに詳細な分析をしたらしい。その結果、君の血液にはイレブンのものと共通する特徴がわずかに見られた。つまり君はハーフだってこと。そう、しかももう一つ新しい発見があった。信じがたいことだけど、この血液からブリタニア皇族だけが持つ固有の因子が発見された。皇族？そんなことがありえるんですか？どの程度の血縁なのかはこのサンプルだけではわからないけど、血縁であることは間違いないらしい。これが何を意味するかわかる？やっぱり君は頭がいい。これが人に知られたら君は間違いなく問題視されるからね。少なくともこの国にはいられなくなるだろう。君に ID がなかったのはラッキーだった。向こうの研究員からのメールの趣旨は、たちの悪いいたずらでからかうのはやめてほしいっていう僕への苦情だったから。今回ばかりは助かりましたね。ロイドさんが研究者たちの間でも変わり者で通っていて。とにかくこのことは秘密にするんだ。いいね？ロイドさん、なぜ彼がいる前でメールを読んだんですか？彼には伏せておくこともできたはずですよね。それは彼にずっとここにいてもらいたいから。秘密を共有することで彼をここに縛るつもりなんですか？得難い性能を持っているからね、彼。またそんなこと。それにきっと彼にとってもここにいるのが一番いい。どうしたの？今日は元気がないみたいだね。ナイトメアの操縦はかなり体力を消耗するからね。気をつけた方がいいよ。おめでとう。今から演習所に向かいます。
指名をいただいたんだ。なんとコーネリア殿下から。コーネリア殿下？まさか。だって殿下はブリタニア人とナンバーズをきっちり区別される殿下が、なぜ私たちにお声掛けくださったのかわからないけど、クルルギともう一人のテストパイロットを連れてとにかくすぐに来いって。遅いぞ、早く支度をさせよ。申し訳ありません、皇女殿下。すぐにスタンバイを。サザーランドを2機貸そう。お前たちはそれに乗って、あちらの2機のグロースターと戦うように。グロースターということは、お相手は殿下の親衛隊ですか？無駄口はいらぬ。早く支度させよ。まったく、昔からあの人は変わらんな。殿下、あの人というのは？同じことを二度言わせるな。さっさと支度せよ。はいはい。準備はいい？ OK です。今回は2対2の模擬戦よ。使用武器は大型ランス、加えて格闘専用の固定武装は使用してもいいことになっているわ。ハーケンを直接相手に当てなければ構わないわよ。一緒に戦うのは初めてだね。僕たち特派がコーネリア殿下に認めてもらえるチャンスだ。お互いにフォローし合って頑張ろう。では模擬戦を開始してください。行こうか。イエスマイロード。威勢がいいな。よし、私がこいつとやるよ。お前は後ろのやつだ。おいおい、最初の元気はどうした？この人は強い。乗っているのがサザーランドとはいえ、あのスザ君が苦戦するとはね。あのグロースターのパイロットも波じゃありませんね。
威勢がいいね。大丈夫か？お前はそちらから回れ。イエス、マイロード。ほらほら、私はここだよ。あ、分かった。とりあえず向こうの出方に乗ってみよう。あらら、食らっちゃったか。楽しませておくれよ。いいね、いいね。もっと楽しませてよ。いい動きだ。だが、やるね。わかった。じゃあどうする？よし、わかった。なるほど、そういう作戦か。はい、お前はやられた。とっとと下がる。イエス。さあ、お望み通り2対1になったぞ。どこからでもかかってこい。
わかった。なんの、くそ、なんてパワーだ。いいぞ、もう一本来い。いろいろと考えてるな。何？血が騒ぐよ。わかった。同じパターンはつまらんぞ。玉砕か？もっとつまらん。残念。あ、そこでその動きなの？何？私に傷をつけるとは、お前やるね。噂通り楽しませてくれるね。ここまでやるとはね。
模擬戦終了。開始位置に戻ってください。ご苦労だった。帰ってよい。私は帰れと言ったのだが。あ、はい、すぐに帰りますので。いいじゃないですか。エニアグラム卿、もう満足されたでしょ。エニアグラム、まさかナイトオブラウンズの。よく知ってるな。私はラウンズの中でも控えめな方なのだが。まったく、この人は昔から。ナイト・オブ・ラウンズって、もしかして皇帝直属の？私はナイト・オブ・ナイン、ノネット・エニアグラム。よろしくな。しかしなぜラウンズ様がこんなところに。皇帝陛下の勅命でな、エリア11に来たというわけ。エニアグラム卿、もういいでしょう。せっかく来たのだから話ぐらいいいではないですか。あのコーネリア殿下とはどういったご関係で。ああ、殿下は学生時代の私の後輩にあたるのだが。で、特派に面白い騎士が2人いるって噂を聞いたので、ぜひ手合わせしてみたくなってな。恐れ多いことだがお許しをいただいたというわけだ。今日私はこれで。ああ、言ってしまわれた。殿下も学生の頃から変わらんな。よいよい、私は殿下を昔からよく知っているから。それよりお前、なかなかやるよな。お前欲張りだな。模擬戦とはいえ私を任したやつなんてこの世に数人しかいないぞ。かなり驚いたよ。お前は将来ナイト・オブ・ラウンズに加わることができるかもしれないな。そちらの少年もかなりできる感じだったな。今日は機体との相性がいまいちなようだが、今度は噂に聞くランスロットとかいうナイトメアと勝負してみたいもんだ。ありがとうございます。では私も帰るが、今日は楽しかった。このエリアにいる間にまた手合わせしたい。